日差しの下では真っ赤なラインを感じられそうです。では私は今日のお天気です。大阪府をはじめ、兵庫県南部、京都府南部、滋賀県南部、自動車の表現にはOK、土地緑は緑OK、はい、OK、そうそうOK、OK、OK、very good、OK。